こんにちは、ボタン着物塾です。今日は、振袖を着せてみたいと思います。普段のお教室の時とは別にですね、やっぱり練習をしていかないと腕が鈍ってしまいますのでね、まあ、ここのとこちょっとだいぶサボってましたので、今日はゆっくりやっていって、倍速にしないで、動画を撮りたいと思いますので、長い動画になりますけれども、まあ、ご興味のある方はご覧になってください。サボっているとこういう長襦袢の振りと着物の振りを合わせるみたいな、こういう単純なところで結構もたもたしたりしますね。はい、裾合わせに入っていきます。検定試験の時などは腕に腰紐をこうかけたりとかしない方がいいんですけども、普段は腰紐すぐ取れるように、裾合わせの時は右腕にですねこうかけておくといいと思います。脇のタックを取って上前を面で動かすと、振り袖の時は背中心を合わせる、裾合わせのやり方です。腰紐を、締めたらば、裾合わせがちゃんとできているかを確認します。下前の、内側がちゃんと上がっているか、裾つぼまになっているか、から上前がのつま先がちょっと上がっているか、それから、着丈が大丈夫か、そして、腰のところでタック取ったところもですね、きれいにタックを整えていきます。次に襟合わせに入っていきます。襟肩空きのところに、左右クリップが止まっているので、そこから掛け襟のところで、襟幅に対して3分の1折ります。でクリップが止まっているところから、ちゃんと布目を通すような感じで綺麗にしごきながら襟を整えて、重ね襟も綺麗にバランスよく見えるように整えて、一旦クリップで留めています。それから宮津口から、後輪ベルトを留めます。後輪ベルトは高い位置に留めてしまうとどうしても襟が詰まってきてしまいますので、胸よりも
もうげんこつ1個下ぐらいのところに、止めます。でぐるっと回って上前に止める時も同じように下前に止めたところと同じ位置に止めます。でクリップを外してきれいに、半襟の出具合などを確認し、中心が揃っているかを確認し、胸タックを取りながら胸紐を締めていきます。はい、次に、脇ですね。脇を前身ごろと後ろ身ごろときれいに、整えて、前と後ろがちゃんと同じぐらい出る感じですね。そして、胸タックもきれいに整えます。次に、おはしょりを整えていきます。映ってませんけれども、まず後ろを少し、後ろのおはしょりを少し持ち上げてクリップで留めます。それから右脇の方に来て、後ろのおはしょり、前のおはしょりの中に後ろのおはしょりが入る形になりますよね。でそこをクリップで留めていきます。それから、襟合わせの、下前が、どうしても緩みがちなので、ちょっとおはしょりの中に手を入れて、下前をちょっとキュッと緩みを取るような感じにしておきます。でおはしょりがちょっと布目が通ってない、ちょっとよれた感じになりがちなので、それを整えて奥見線を合わせておはしょり紐をします。後ろはちょっとぐじゃぐじゃになっているので、後ろもきれいに、シワを左右の脇の方にこう逃がしていくような感じ、ずらしていくような感じにして、整えます。右側は前のおはしょりの中にこう入れる感じになって、左側は余ってしまったのは脇の方でタックを取ります。はい、これで、伊達締めを締めてで、振り袖の着付けはこれで終了です。
冬結びに入ります。柄止まりを左側に来るようにして、まずは一巻きしてしまいます。柄止まりを左にして、手先を左肩に上げるような形ですね。キュッと締めて後ろ板を入れます。そしたらもうその板を入れたところから後ろの方から、幅出しをしていきます。幅出しはやっぱり振り袖の場合は3センチぐらいはした方がいいと思います。今日使っている帯は柔らかくてすごく軽い現代的な振り袖用の帯なんですけれども、そういうのは軽くて使いやすいんだけれども、やっぱり張りがないのでちょっとこうよれたりとかするので、前板は二巻き目に入れています。しっかりした張りのある帯とかだったら一巻き目に、前板を入れて、で二巻き目で幅出しをするっていう方がやりやすかったりもします。柔らかい帯だとどうしても外側に来る二巻き目に帯板を入れないとよれてしまったりとかするので、今回は二巻き目に帯板を入れました。とりあえず後ろちょっとクリップで留めて、前のこう幅出しとかがね、右側と左側とバランスよくできているかとか、一巻き目と二巻き目がずれていないかとか、まあそういうのをチェックして、それから、後ろで今回は縛ってみようと思います。左脇の方にクリップを留めて、1個だとギュッて縛った時に取れてしまうので2個留めます。でこういう柔らかい帯の場合はそのクリップを留めたところから1回2回って斜めに折り上げると、結ぶところが細くなるので、結び目が小さくなって、きれいにできると思います。手先の方も4分の1にきっちり折って、そして、手先が上に来るように結びました。結び目は
なるべく下がらないように、三重仮紐をつけます。垂れ元から、左肩の方に三つ山ひだを1本目と2本目の三重仮ひも2本に通します。でその続きでさっきよりちょっとちっちゃい羽根を三つ山ひだで作って1本目のゴムにかけます。残りは3分の1折ってちょっと細くして2つ山ひだを作って2本目にのゴムに通します。で1つひだを作って残りの垂れ先は下に下がるような感じになります。帯枕をします。絞りの帯揚げは裏表から上下の向きもあるので、できたら確認して前でからげておいて最後にきれいに縛ります。ちょっと背中しか見えてなかったんですけれども、先に帯締めをしてしまいます。帯締めも仮で結んでおきます。そしたらば、手先の方に、ちょっとひだを作って3本目のゴムに、通して下向きにかぶせるような感じにします。きれいに整えて、
帯が整ったらば、後ろのおはしょりをきれいにして、それから前を完成させたいと思います。帯揚げを完成させたいと思います。今日は正外波にしてみたいと思います。内側に折って、それをまた半分に折って、余ったのは帯の中に入れてしまいます。下前の方からやって、今度は上前の方を ちょい、たくましい背中で画面を埋めてしまい、とても見苦しいとは思いますが、ご覧いただいてありがとうございます。努力は裏切らないとか誰かが言ってましたので、今後とも一生懸命練習していきたいと思います。よかったら一緒にやっていただけたら嬉しいです。
完成いたしました。最後までご視聴ありがとうございました。